ホリエモンチャンネル。皆さんこんにちは、堀江貴文です。皆さんこんにちは、寺田由紀です。皆さんこんにちは、アイスマン福留です。今日はゲストで呼んでもらいました、電撃ネットワークの牛蔵です。そして南部です。今日このメンバーでお届けします。ちょっと待ってください、ちょっと待ってください。もう一人ね、海外から素敵なゲストが来てるんです。何ですか？海外から来た。わ、来た。さあ、それです。さあ、今日はですね、若干六本木寒いんでね、元気あんまないんですけど、割と元気ありますか？それでは今日の質問です。今後の音楽について。スマートフォンが寝つきつつある昨今、 YouTube などで音楽を聴いたり、再生順を入れ替えてバックグラウンド再生できるアプリもあるので、今のパケット制限なるものが緩和されれば、どこでもストリーミング音楽をすぐにタダでどタッカミカミキャラなんですうちの、はい、ただ同然で聴くことが可能になり、過去 CD はさらに、ダウンロードで音楽を買うという感覚はますます薄れていくのではないかと思います。ソニーミュージックユナイテッドやレコチョクは違います。すいません、ソニーのミュージックアンリミテッドです。なんて言うた、ソニーのミュージックアンリミテッドやレコチョクは月額定額のサービスをはじめ、囲い込みを図ろうとしているのでしょうか。それで今後いい音楽は生まれるのでしょうか、疑問です。堀江さんは今後の音楽のビジネスモデルはどうなっていくと思いますか、という質問です。はい、はい、今日も、電撃ネットワークのね、あの新規加入したアイスマン福留さんと、南部さんでお送りします。はい、どうも。いやー、すごかったですね、前回はね。初回からすごい、ちゃんと初回から飛ばしてきました。次は何やりましょうかね、本当。ホリエモンチャンネル。私はこういうふうに答えました。はい、音楽はライブ体験やグッズで、稼ぐのが定番です。うん、あとはファンクラブ的な月額課金とか、すでにパッケージで稼ぐというのは AKB48 の握手会ぐらいですよね。かっここれもライブ体験。人気アーティストは YouTube で PV を流して広告収入ってのもバカになりません、というふうに答えました。はい、僕も CD 出したんですよ、そういうの。ちょっとじゃあアカペラで、なんかアカペラで、せーの、はい、ゼロ、はい、ちょっと自分のラップが早すぎるでしょ。ゼロに始まる、ゼロに出してく、立ち上がれ裸の俺たちさ。ちゃんと僕の名前もクレジットされて、本当だ、すごいな。一応出ました、ね、ちゃんと出ます。いや、こうなんだ、うん、そういう風に僕さっき言ったようになってると思いますよ。はい、その、うん、まあ、音楽自体はすごいやっぱライブ体験じゃないと売れないんで、だからもう電撃ネットワークさんも最高なんですよ、これ。むしろクラッカー売った方が儲かると思いますけどね。物販で、僕ね、絶対電撃ネットワークオリジナルで口に入れられるクラッカーとか、うん、絶対売れると思いますよ。それなんかね、これ、あ、確か、いや、これあれですよね、牛蔵さんがライブでこれね、結構裏で切ってたら、とりあえずこのぐらいの距離を持っていきますよ。音取ってくださいね、これはね。うわ、すごい音だ、おい。これ、うわ、煙。これからね、やっぱりライブが一番ですよね。そうそうそう、ライブ体験が一番ですよ。なんと4月10日には電撃ネットワークさんの、電撃ネットワーク5年ぶりの東京でのライブ、はい、4月10日、うん、場所は渋谷の WWW です、うん、来やすいところですね。前売り券今売ってます、4300円です。詳しいところはインターネットで調べてください。電撃ネットワーク渋谷 WWW です。アイスマン、今日アイス持ってきた。アイス持ってきた。ちょ、アイス、ホイップアイス、パンに塗るアイス。ほら、どうですか、パンに塗るアイス。ああ、もう朝からこんなもん。ちょっと、南部さんどうですか。南部さんも、はい、いただきます。牛蔵さんも、ありがとうございます。寺田さんも、はい、いただきます。どうですか。これはうまいでしょ。うまいですよね。最高です。それはうまいでしょ。それはうまいですよね。これだってもともとクロワッサンも脂肪たっぷりだし、これバニラビーンズも入ってて、はい、これがまあ日本にこれから定着するんじゃないかと。うん、今日締めちゃっていいですかね。はい、はいはい、あの音楽はライブグッズで稼いでいくということでね。はい、はい、ライブとライブグッズね、うん、ライブとライブグッズ、はい、はい、ということで、はい、本日もありがとうございました。ありがとうございました。許し
メルマガの登録はこちらへ。ホリエモンチャンネル。YouTube チャンネルもよろしくね。